私は千秋。24歳で夫の陸と結婚してから8年。同じ職場で働く夫とは毎日一緒に家を出ている。ただ、家を出るのは世間的には夜中という時間帯。なぜなら私たちが働くのは中央卸売市場の中だからだ。実は私の父が青果の卸売の会社を経営していた。夫も私も一緒に働いていたのだが、少し前に父が引退を表明。夫を含めた社員と話し合った結果、私が2代目を受け継ぐことになったのだ。ちなみに、中央卸売市場の中には店舗があり、商売業者や飲食店経営者などに販売。だから私は社長ではなく、普段は八百屋の2代目と名乗っている。そう言うとお気楽なイメージを持つかもしれない。けど、物価高騰の影響で、私も汗を流して働かないといけないくらいだ。じゃあ、配達に行くからお店は任せるわね。あ、気をつけろよ。夫は笑顔で私を送り出してくれた。これから配達に行くのは顔なじみのスーパー。もう20年来の付き合いで、私が小さい時からある個人経営のお店だ。店の裏の搬入口前にトラックを止めると、私は声をかけた。お世話になります。八百屋です。けれど、返事はない。店長？いないんですか？もう一度声をかけた。その時、奥から煙たそうな返事がする。うるさいな。大声を出すなよ。そう言いながら顔を出したのは中年の男だった。この人は確か息子さんの。そんなことを考えていると、男が私を睨みつけて。で、何の用だ？ご注文の野菜を。ああ、そうか。さっさとトラックから降ろせ。めんどくさそうに告げる男。店長どうしたんだろうと、私が男を見ていると、男が。何をジロジロ見てるんだ。すみません。店長は。ああ？俺が店長のたかしだよ。その男、たかしが偉そうに言う。前の店長は？親父は辞めさせたよ。年寄りが店にいても使い道がないからな。ガハハとたかしが笑う。自分の親なのに、そんな言い方は、と、私はとっさに顔をしかめていた。なんだ？文句があるのか？いえ、別に。あ、納品書です。野菜をおろす前に、私は納品書をたかしに渡した。それを片手に、たかしはトラックの中の野菜を確認していく。人参、玉ねぎ。何をするにもめんどくさそうなたかし。本当にこれで店長がやっていけるのか？私の方が不安になる。ほどなく、たかしが大きな声を出した。なんだこの値段は。何か問題がありましたか？慌てて納品書を確認する。けれど、価格はいつも通り。間違いはないと思っていると、たかしが。高すぎるだろ。もっと安くしろよ。無理ですよ。先日の悪天候の影響もあって、野菜は全般的に高騰していますし。ぼったくりじゃないのか？違います。使えねえな。愚痴をこぼしたたかしは、そばの台の上に納品書を放り投げた。不愉快だったけれど、文句を言っても仕方がない。私はトラックから野菜をすべて下ろして、さっさと帰ろうとした。では、また明日来ますので。おい、待て。この汚い野菜。これも商品なのか？たかしが指さしたのは土付きの野菜。ええ、鮮度を保つために土付きで。ああ、こんな野菜が売り物だって？うちに汚い野菜を押し付けるつもりなのか？そんな。うるせえ。よそはきれいに洗った野菜ばかりじゃないか。確かに一般的なスーパーでは洗浄済みの野菜が多い。その方が使いやすいし、調理の際の手間も少なくなる。でも、土付き野菜は長く保存できるし、鮮度も落ちにくいというメリットがある。そう説明したけれど、たかしは聞く耳を持たない。とにかく、うちは汚い野菜は必要ない。その一点張り。私はほとほと困り果てた。どうすればいいのよ。そう思ってため息をついたところで、たかしが
にやりと口元に笑みを浮かべる。なあ、店長も俺になったし、契約を一新しないか？どういうことですか？要するに、今日で契約終了ってことだよ。はあ、急に契約終了なんて無理です。無理じゃねえ。次の取引先は決まっているからな。そうではなく、うちが困るんです。知るか。勝手に困ってろ。たかしは、ふんとそっぽを向いてしまった。そんな腹立たしい態度に、私はムッとして。じゃあ、我慢せずに言いますけど、急に契約を切るのは、契約違反ですよ。だから？違約金が発生しますけど、構いませんか？私は強い口調で言った。こう言えば、たかしの考えも変わるだろう。そんな思惑もあった。けれどたかしはニヤニヤしながら。違約金を払えばいいんだな。後で請求しろ。そんなものはいくらでも払ってやるよ。わかったらさっさと帰れ。そうして私は半ば強引に追い出されてしまった。なんなのよ、あの人。私は心の中で愚痴をこぼす。とその時、私とすれ違いに一人の男が中へ入っていった。見覚えがある人と思っていると、中から大きな声が聞こえてくる。ああ、山本さん、どうも。それで契約の方はどうなりましたか？破棄してありましたよ。ですから、明日からよろしくお願いしますね。わかりました。明日から安くて綺麗な野菜を納品しますよ。そこまで聞いて、私はハッとした。実は、同じ中央卸売市場に店舗を構えていて、うちとはライバルになっている会社がある。さっきの山本と呼ばれた男は、そのライバル社の社員だ。そういえば、市場の中で何度か見たことがあるわ。そんなことを考えていると、さらに中から二人の話し声が聞こえてくる。で、山本さん、契約を破棄したら、あなたが違約金を出してくれるという話ですが。ああ、それね。任せてくださいよ、店長。うちと契約するなら、違約金は肩代わりします。そうですか。じゃあ、あとは事務所の方で。つまり話はこうだ。うちの会社との契約を切る代わりに、山本は自分の会社と新しい契約を結ばせる。その見返りとして、山本がうちの会社との違約金を肩代わりする。汚いことをするわね。私は吐き捨てるように言った。二人が手を組んでいたとはいえ、法律に反しているとまでは言えない。結局、安い仕入れ先の方がいいってことか。ため息しか出ない。うつむいてトラックの方へ向かおうとしたとき、ふと近くから声をかけられた。ちょっといいですか？はい？顔を上げると、一人の男性が立っていた。その男性は、私のトラックを指さして、こちらの会社の方ですか？そうですけど、あなたは？あ、失礼しました。私、こういうものです。男性が名刺を出す。そこには、桜井と書かれていた。さらに肩書きは、とある企業のエリアマネージャー。男性は、ここではあれですので、あちらへ移動してください。と、ほぼ向かい側にあるスーパーを指さした。あのスーパーですか？はい。私はあの店のエリアマネージャーです。にっこりとする桜井。私は疑いながらも、桜井の指示に従った。その店は、高志の店とは道路を挟んで、ほぼ向かい側に位置する場所にある。半年ほど前にオープンしたばかりで、大手が経営するスーパーの新店舗だ。富裕層がターゲットなのか、高くても良い品を揃えている。一方で、高志の店は個人経営の古くからあるスーパー。できるだけ安いものを揃えているのが売りだ。だから、住み分けはできているという感じだった。それはさておき、そんな大手の関係者が私に何の用事だろうか。私はいぶかしげに桜井を見つめて、それで、私に何の用ですか？うちにも野菜をおろしていただきたくて。うちの野菜を？はい。実は。桜井の話はこうだった。半年ほど前の話。周囲の住民を顧客にするため、桜井の会社は新店舗を今の場所にオープンさせた。ただ、最初は順調だったけれど、売り上げにばらつきが出るようになったそうだ。特に伸び悩んでいたのが成果部門。アンケート調査を実施すると、
野菜は向かいの店で買うという人が多かったらしい。それで野菜の仕入れ先を調べた結果、私の会社にたどり着いたというわけ。正式に取引を申し込もうと考えていた矢先、桜井が私のトラックを見つける。声をかけようと思って待っていたところ、私が高志と言い争う声が聞こえたとのこと。で、これはチャンスと思い、すかさず声をかけたというわけです。そうですか。向かいのお店は契約を打ち切ったようですし、早速明日からうちに納品してくれませんか？いいんですか？もちろんです。ありがとうございます。では、納品できる野菜をご連絡ください。不足分はこれまで通りに手配できますから。こうして、うちの会社の納品先は変わった。私は会社に戻ると、この件を報告。他の社員や夫と協力して契約書の作成を始めた。そして翌日、私は新しい契約書を持って桜井の店に向かった。店の前の交差点で信号待ちをしていると、ふと横断歩道を渡る高志が目に入る。面倒な人に会ったわ、と思っていると、高志も私に気づいた様子。ニヤニヤしながらトラックに近づいた高志は、なんだ？契約終了と言っただろ？それは聞きました。じゃあ何しに来たんだ？お仕事です。納品に来ました。ああ、日本語がわからないのか？契約は終了だ。ガンとトラックのドアを叩く高志。私はムッとして高志を怒鳴りつけた。やめてください。警察を呼びますよ。ああ、お前がしつこいから。私が行くのはこっちの店です。あなたの店ではありませんよ。え、こっちって向かいのスーパー？高志が目を丸くする。そうです。今日からこちらに納品します。なんだよそれ。そんなことが。あなたには関係ないですよね。まあ。言葉に詰まる高志。私はにやりとして。じゃあ、せいぜい頑張ってくださいね。これ以上売り上げを落とさないように。なんだと？お前のところの野菜がないくらいで売り上げが変わるわけがないだろ？バカにするな。そうですか。では、これで。とっとと行っちまえ。そこで信号が変わった。私は、高志の前から走り去ると、桜井の店の駐車場へ入る。店の青果部門の担当者に野菜を渡していると、奥から桜井が姿を現した。おはようございます、千秋さん。おはようございます。これ、契約書です。お預かりしますね。私が出した契約書を受け取る桜井。トラックから下ろしたばかりの野菜をちらりと見て。それにしても美味しそうな野菜ですね。広告を打った甲斐がありますよ。え？広告？はい。号外の折り込みチラシを出しました。ウェブ広告も出しています。ほら。と、桜井は自分のスマホを私に見せた。画面には、本日より新鮮有機野菜の販売開始と、そんな売り文句が書かれた広告が表示されている。これ、うちの野菜ですか？はい。昨日、急遽用意させました。間違いなく売れますよ。だといいですけど。私は苦笑していた。確かに、味や鮮度には自信がある。けど、ここまでしてもらって、それで売れなかったらどうしよう。そういう気持ちの方が大きい。私は不安を抱えたまま、納品を終えて会社に戻った。けど、それも杞憂だったらしい。翌日、私が納品に行くと、満面の笑みの桜井が出迎えてくれた。千秋さん、ありがとうございます。売り上げが激増しましたよ。本当ですか？はい。これまでの約2倍です。興奮気味に話す桜井。どうやら、高志の店の野菜に満足しなかった人が、こちらの店まで野菜を買いに来たらしい。それで、売り上げが激増したということだった。そういうわけで、明日からはもう少し多めに納品してください。桜井は最後にそう言ってくれる。私は、ほっとしたと同時に嬉しくてたまらなかった。その翌日からは、さらに多くの野菜を納品する。それでも、野菜の売り切れは続出。私は売り場にも顔を出してみた。高志の店で見た人も来店している様子。そこで、さらに仕入れを増やすことにしたのだ。そうこうするうちに時は経ち、あっという間に1ヶ月ほどが経過した。
桜井の店の売り上げは好調をキープ。野菜の売り上げが伸びると同時に、新しく来店するお客も少しずつ増えているらしい。あっちの店、店長が変わってから妙な雰囲気で。たかしの店はそんな風に噂されることも増えていた。そんなある日のこと、私は桜井から頼み事をされた。野菜の詰め放題イベントですか？私が聞き返すと、桜井は少し難しい顔で、この機に乗じて、一気に向こうの店を追い込むように命令があって。それでイベントをしようと？定期的にやって、顧客を囲い込む作戦です。詰め放題の野菜も仕入れてもらえますか？わかりました。生産者にも相談して、規格外になった野菜を仕入れますね。お願いします。私はすぐに会社に戻ると、社員に一斉に指示を出した。すぐに規格外品をかき集めて。私も自ら生産者のもとへ赴き、規格外野菜を売ってくれるように交渉した。断られることもあったけれど、交渉はおおむね順調。私は最後に、二郎という70歳の馴染みの生産者のもとを訪れた。お願いします。頭を下げると、二郎が笑う。千秋さんなら信じてもいいな。私ならって、どういうことです？実は。二郎は、あることを教えてくれた。それから数日、ついに、詰め放題のイベント当日を迎えた。お待たせしました。私が桜井の店に着いたのは、午前9時少し前。しばらくすると、多くの客が集まってくる。では、これより、野菜の詰め放題を始めます。桜井の掛け声で、イベントが始まった。多くの人が、袋を片手に野菜に群がる。その時、どこからか拡声器の声が響いた。皆さん、それはくず野菜ですよ。ゴミですよ。声が聞こえてくる方を見ると、拡声器を持ったたかしがいた。ふと見ると、隣には山本の姿もある。嫌がらせね、と思った私は、たかしを怒鳴りつけた。やめてよ。すると今度は、山本が拡声器で叫ぶ。皆さん、この女に騙されてはいけません。それは汚い野菜です。騙されないで。多くの人の手が止まる。このままだと、イベントが失敗する、と、私がそう思った時だった。騙したのは、お前たちじゃろ。と、大きな声がする。そちらを見ると、詰め放題をしている二郎がいた。なんだ、じいさん。たかしが二郎に詰め寄る。けれど、二郎はたかしを睨み返して、わしは知っとるぞ。その男が農家を騙しておったことを。と、山本を指さした。俺？慌てる山本。すかさず私も割り込んだ。農家を騙して野菜を買い叩いていたでしょ？その瞬間、周囲の視線が山本に集中した。先日、私が二郎の元を訪れた時のこと。二郎は私に同業者が騙されていると話してくれた。二郎の話はこうだ。男がとある農家に相場の倍以上の価格で野菜を買い取ると言ってきた。だが、実際に契約すると価格は半額以下。実は契約書の内容と説明が全く違っていたそうだ。農家が文句を言うと男は反論。そんなことは契約書には一切書いてない。結局、野菜を買い叩かれた農家は泣き寝入りするしかなかったという話。その男というのが山本なのだ。私がそう指摘すると山本は、証拠がない。言いがかりだ。証拠はあるわよ。二郎さん？振り返ると二郎がスマホを出す。そしてある録音を流した。相場の倍以上で買えますよ。本当ですか？じゃあ。では、契約書は明日お持ちしますので。その音声を聞いた山本が真っ青になる。なんで、それが？うちの留守番電話に入っておった。仲間の一人が、うちへの電話中に話したんじゃろう。うわぁ！山本が叫びながら逃げ出す。残された高志はおろおろするだけ。結局、桜井に営業妨害で訴えると言われて、高志はこそこそと逃げ帰った。その後、イベントは滞りなく終了。ただ、私のイベントは始まったばかりだった。私は多くの農家に契約解除するように忠告。
証拠として次郎が持っていた音声を渡した。その結果、多くの農家が山本には契約解除を迫り、訴えると言われたところで、山本は契約解除に応じた。そのことが業界に広まり、山本の会社は倒産に追い込まれてしまったらしい。仕入れ先がなくなった高志は、うちの会社に契約を申し入れてきたが、一周。どうにもならなくなった高志の店は、すぐに閉店に追い込まれた。借金を背負った高志は、今は土木工事の現場で泥まみれになっているらしい。今なら土付きの野菜の気持ちがよくわかるだろう。ちなみに私はさらに仕事が増えた。なぜなら桜井の店の野菜の詰め放題が毎週末の恒例イベントになったからだ。規格外野菜の確保は大変になっているけど、前よりも多くの農家が協力してくれている。もちろん山本と農家のトラブルを解決したからだ。まあ、すべては二郎さんのおかげだけど、農家がないと八百屋はやっていけない。それを痛感した私は、これからも農家と協力して、消費者により良い野菜を届けていくつもりだ。